今回ですけども、こちらトリプレッドビート3箱開封していこうと思うんですけど、なんとですね、この真ん中のボックスに関しては視聴者の方から献上してもらった献上品です。ありがとうございます。これ、ね、手紙とか何もなかったんですけど、名前が成様っていう方からもらいました。もう物だけで届くんですね、はい、そう、物だけ届きました。すごいね。これメッセージもなかったんで、あの、分かんないです、正直どんな思いで送られてきたのか。すごい、ね、ただ献上品として送られてきたんで。で、あの、光への献上品っていうのはあの概要欄のに貼ってるので、もし僕にポケが開封してほしいやつがあったりとか、献上してもいいなと思うのがあれば、貢ぎ物、供え物として、そちらに送ってきてもらったら動画になると思います。で、これ1個だったらちょっとあれかなと思ったんで、もう残る2箱いや、あったやつこうまとめていっちゃおうかなと思います。3箱開封。狙うはキハダの SA かマスカーネの SA。 キハダの SR がね、もうなんかすごい値段下がってるんですよ今。落ちに落ちてる。あと、まあ俺あんまデザイン的にあれ好きじゃなくて、キハダ SA はめっちゃデザインいいんですよ。マジで可愛いんで、あれそこ引けたらなって感じです。3箱ワンチャンあるからな。メスガゼ、はい、よっしゃ、いこうか。まず1個目は1パックずつめくっていこうかな。で、その間に名人にちょっとやってもらって、狙うは SA。 こいこいこい、闇闇、ハヤト、ハヤトかっこいい、取り扱いっぽい顔しとるな、ハヤトな。コイキング、うぱー、かわいい。んー、踊り鳥、ヤングス、モノズ、カヌちゃんからのスパイナリー回収、モノバレル、 SA 来い。メガレバ、玉毛竹、レッスンスタジオ。マジ SA はな、なかなか来んからな。カヌちゃんね、かわいいな、こいつ。シェッドウェルカモ、フローゼル。今回 SA が出るか出ないかなんでね。おお、待って、 SA っぽくない？なんだこれ、トリプルや。あー、ダブル出てんねんか。サイドがめっちゃ豪華やったからビビったわ。さすがそんな甘くないか。おおおお、ハリティアマ。お、名人さんの好きな、名人の推しね。そして、おお、トラピウスのアートレア。おおおおっと、デカルちゃん。 SR はコントでほしいな、 SA がいいな。何これ、あー、どう、2枚箱っていう可能性もあるけど、基本はやっぱ1枚しか入ってないから、うん、これでもない。でもトリプレットビートの最初のキハダのさ、初動の上がり方からこう加工のスピードすごかったよな。最初バカほど高かったよな。 SR ですら多分だってもう7万とかやったよな。今それがだって何倍、2万切っとるぐらいの、はい、そんな下がるカード、めちゃくちゃ下がったよな。まあ確かにデザイン的にはちょっとミモザとかの方が可愛かったしな。だからキハダ SA のなデザインが異常に可愛いんやな。おー、来た、木原さん、置いとこうかな、守り神として。おおおおおおお、アートリアかな。はい、ホゲータ来たー。かわいいな、こいつ。コストコのホゲータ。はいはいはい。はい。クワッスかわいいよな。おー、サザンドラ。うわ、かっこいい。うん、強そうやな、こいつな。ボーマンダ海流と同じようなポジションっぽいよな。かっこいいし。ホゲータ、かわいい。おお、マスカーニャ。マスカーニャの SA がめっちゃ、高いんですよね。かっこいいんですよ。なんかペルソナみたいな感じで、ペルソナの5の主人公かなみたいな感じで。幕の下、名人っぽいな、これ。こめっちゃ似てる。え、なんかあのドラゴンボールのさ、鳥山明先生のなんか絵っぽいよな。めっちゃ。マジブーケーですもん。うわ、キヨダ来た来た、キヨダ男。いつ来んのかな。まだ来ない。結構もったいぶるな。さて、おお、エクスレッグ。ホゲータ進化後、アチゲータ。おおおおお、ギャラドス。SR は絶対コントってほしいな。まあ来てもいいんやけど、できれば SA がいい。うん、来ない。後半に残っとるぞこれ。んん、ウェルカモン。おお、進化後ね、2段階目。おお、マジで、え、あと3パック、あと4パック、え、来る、お、来おへん、うわ、やばいやばい、来おへん、来おへんぞ。さてさて、え、お、来おへん、キハダリーチ来た、キハダリーチや、トリプルキハダ。ゼロ前箱、ゼロ前箱はないやろさすがに。これ、あ、え、SA来たっぽい。え、多分 SA じゃないこれ。ちゃうこれ、キハダ。え、違うか、何、なんだなんだ、トレダっぽくない、全然ちゃうわ。わ、これあいつかも、青いから。ウェニバル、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 ウェニバルっぽいぞ。疲れてんな。あ、ちょこっと違う、どう、 SR。 まあただ絶妙なとこっすねこれはね、当たりではないと。ラスト SA 来い、こっこっこっ、うわー、ルガルガン来ないと。はい、1ボックス目が終了で、ちょっと名人の方からボックスもらいます。じゃあ次2ボックス目いきましょうか。うわ、このクワス、斎藤直樹先生からのクワスですよこれ。この頑張りで書いた人の、クワスからの、いくぞ。早いね、ハリティアマ、いつ出てくる、どこ出てくる。うお、コイキング、このコイキングね、このコイキングちょっと高いんですよね。ハイブランドコラボしたみたい、めちゃくちゃいい。これ SA 来た、この輝きで SA や、これほら、これ絶対 SA や、あ、ほんま、うわ、来た、
スペシャルアイテム。やばい。来た来た来た。マジ。しかもこれ多分トレーナートレーナートレーナーっぽくない。来た来た。マジ来た。トレーナーじゃない。トレーナーじゃないトレーナーじゃない。トレーナーじゃないけどでも S や。あのあれちゃう？ラウドボン。行っていい。もう一回行きます。うおー。スペシャルアイテム来た。初めてゲットしたラウドボン。すげえ。うわめっちゃ嬉しい。うーわ来た S。やば。すごい。やめっちゃ当たりやで。ラウドボンまた来た。嬉しい。全然当たりやで。まあ、SN の中では多分そんな高くはないんですけど、無マジアトレア。でも個人的には持ってないし、 SA が出ただけで嬉しい。まず2枚箱ないかさすがに。でもワンチャンあるな2枚箱。これこれで気合出てきてやばいけどな。 SR のうわニャオハかわいい。うわすごい。このニャオハも確かな結構なよかったよな。ウェイニバル来た。ウェイニバル祭りやで。ルガルガンタタタン。ギャラドス、キラダ。はい、踊り踊り。こんな感じで、まあ一発 SA が出たのはだいぶ良かったですね。これどれぐらいなの？ラウドボーンは販売で言うと1万ちょっと。やっぱまあ当たりなんですよね。これ当たり枠なんですよ。だから SA が今回めっちゃ高いよな。確かに。全体的にどの SA も高いんですよ確か。だからまあまあ悪くないって感じです。ラスト、名人からスタートか。こいつそんな。SA の引き方最高やなあれ。もう一回ないかな SA の引き方。くそ、いくか、順番に。 SA の引き方やばいよなあれ。マジ嬉しいからな、SA ビカリ。あっさり出てくんだよ。ええ、あるあるがね。オッケー、あっさり出てこんとってほしい。あ、違うわこれ。ラミラミ、ん？コイキング。うわぁ、コイキング普通にか。このコイキング2、3000円するある確かな。3000円とか高いよな、このコイキング、なんか。あ、しかもハルティヤマ。このコイキング普通に SR より高いもんな。確かに謎に高いやなこれ。ボスの指令。おおお、ケンタロス、アートレア。おー、マスカーニャ。マスカーニャの SM 熱いで。めっちゃ、おおー、タッチゲーターね。アートレア、コストコの。コストコ帰りの。おー、結構、元 SM や。え、元 SM おる。ほら。ほら。おー、ほんまや。元 SM や、ほら。やばい、スペシャルとまたおる。取れな。取れな、これ。取れな、これ。取れな。取れな。え、やばい。取れな。取れな。ハヤトか。ハヤト比べる？なんたくや。やばいやばいやばい。SA おったトレーナーの。やばい、これやばい、これやばい、これやばい。見つける力すごすぎでしょ。誰これ？二択。誰と？ボスの指令。お、ボスね。いや、ボスの指令も確か悪くないな、そんなにな。二択や。二択や。二択かー。もう絶対これはでも SA ないで、もう。50%。50%。一旦ちょっとこれ、消化しますね。おっと、これ、これ、絶対これ。取れた、絶対これ一番最後。じゃあここもさっき消化します。やばいやばい、これ今回神引きやぞこれ。 SA2 枚ですからね。えぐ、めちゃくちゃ熱い。やばいぞ。一回取れない確認しますね。いいっすか。きた。うわ、取れない、取れない。きたー。マジ頼むぞ。一回も引いたことないの俺ら SA は。ボックスでは確かに前マスカーにやったもんな。あ、そうか、引いてない。だから SA 初めてや。うん、そう、前めちゃくちゃ SA 来たけど、うん、引けんかったよな。ボスの指令も出たし、出たしな。しし、うわ、名人のカヌちゃんからぶん回していこうか。マジ頼む、マジ頼む。ボスの指令一回引いたからもう次キアで頼む。あのめっちゃ可愛いデザイン頼む。運命の分かれ道、視聴者から託された思いを胸に。いく、キハだ、最高。やば、サンボックスで SA2 枚でキハだゲット。トリガーだった。やば、やばすぎ、マジやばい。え、地引きしすぎじゃないですか、マジで。マジやばい、おかしい。ワンカートやっても出んかったもんな。 SR1 枚出んかったしな。マジえぐいな、マジえぐいな。これこのキハだ確か値段最初めっちゃ高騰して落ち着いてからまた高いんですよ。これだけ8万とかす。そう、こんな順番も完璧なことある？確かに。え、ちなみにさ、これさ、聴者からもらったやつからどうする？いや、可能性あるっすよ。どうやったんやろそこ。でもさ、俺さ、多分渡した時に右から多分俺開封したから、確かに名人に多分渡したやつだから、もしかしたらこれ、まあそうっすね、可能性あるっすね。視聴者からの贈り物だったかもしれんな。やば、前の視聴者
の時渡ったそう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 、セレナ、セレナ、セレナ当たった、セレナ当たった。え、献上品を送った、献上品はもう当たるっていう、やばいジンクスでき始めたぞ。やばー、キハダゲット、うわ、これは完全地引きっすね、これやばいぞ。俺オリパから私当てたよな、これ確かな。でキハダ確か折った気するんだ、俺キハダ持っとった気するんだ、ショートデッキに。ほら何ゲットしたのか、多分オリパかなんかって気すんねんけどな。あ、ガチャの時か、闇ガチャ、最近行ったやつや、早く出たやつだけど、そう闇ガチャのやつかこれ、もしかして。あ、多分そうやわ、観光客受けた時にゲットしたやつや、多分これだから。これも地引きだね、一応これダブル地引きや、やば、えぐすぎ、えぐすぎやん。リガードここのキハダ意味ないけど、別にファンからの、ファンからのキハダっていう、これファンからのセレナに変えたんでね。ファンの力すごいな、これこれやべえぞ普通におかしいぞ、うん、すごい。やでも本当にね、献上品ありがたいです、ただただありがたいです。しかも動画にもしやすいんですよ、視聴者からもらったっていうのがタイトルにつくんで、うん、単純にただの開封から強化されるっていうそう、それもありがたいんで、ただ余裕ある方だけでいいんで、送りたい人は送ってください、ガーランに載せておきます。はい、というわけで今回は視聴者のボックス含めてトリプレッドビード3ボックスで1番の当たりキハダゲットで、言うこと何もないです、正直もう最高です、うん、これ以上ない結果でした。はい、そんな感じで今回はこれで終わります。ありがとうございました。